はい、コズの趣味部屋へようこそ。今回ご紹介するのはね、こちらですね。ちょっと箱が大きいんでね、ちょっと手に持ちながら撮影してますが、じゃじゃんとね、はい、こちら、まあ美少女フィギュアになるんですけれども、はい、グッドスマイルアーツ上海って書いてあるんですよね。はい、グッドスマイルカンパニーの上海支部っていうのかな、そちらで作られたフィギュアですね。うん、でこちらは何かっていうとね、アークナイツっていうね、スマホゲームなのかな、はい、そちらのキャラなんですけれども、名前がねテキサスっていうね名前なんですけれども、こちらの、はい、めっちゃ可愛い子、はい、でこちら7分の1スケールということでね、もうすでに箱の状態からでかいんですよ俺、うん、でこういうエフェクトっていうのかな、なんかこういう竜みたいなのがあるんで、多分ボリューミーなんですよね。いやこれはね、ちょっとね一目惚れで買っちゃいましたね。はい、まあなんだろう、可愛いんだけどかっこいいっていうの、うん、そういうのがねめっちゃドストライクなんですよね私。はい、ということなんでね、今回はこちらをご紹介していきたいと思います。まあ、とりあえずね箱がでかいんで、ちょっと話しながらね、話しながらってこう引きでね見ながらちょっと回転させて箱の状態見ていただきたいと思います。はい、ということでね、箱を一回転させてみましたが、いやーやっぱりねペットボトルと並べましたが、大きさがね比較できましたでしょうかね。はい、いやーとりあえずボリューミーなんですよね。はい、ということでこちらを開封していきたいと思います。でこちらのねコズの趣味部屋ホビー総合チャンネルではここまでとさせていただきます。この続きはね、姉妹チャンネルであるコズの趣味部屋美少女系グッズ、そちらのねチャンネルにて開封紹介させていただきますのでね、そちらの方リンクがね概要欄に貼ってありますので、そちらから飛んでいただき、この続きを見ていただければなと思います。ぜひねそっちに飛んでね、チャンネル登録もお願いします。はい、ということでこちらのチャンネルでは以上になります。はい、ご視聴どうもありがとうございました。